かかってこーい。はい。皆さん、こんにちは。こんばんは。ローエンズゲームルームです。はい。今回久々の白猫プロジェクトの動画になるんですが、黒猫のウィズからコラボキャラが登場中ということで、ハッピースイーツコラボガチャ、僕が楽しみにしていたガチャの一つなんですけど、今回このガチャのためにジュエルを、1100個ちょっと試させていただきました。ということなので、今回狙い目が結構多くなってしまいまして、8体中7体は当てないといけないという。そのうち一番狙いは2キャラなんですけど、現在今表示されてますね。こちらドラゴンライダーのルシエラ、初めての設置型のスキルを持ってるんですけど、こちらがラインナップですね。プロウィズのキャラがコラボガチャに登場中ということで、ハッピースイーツコラボガチャ。ということで、新キャラのスキルを見ていきます。ポチッと。上から、ミコト、キワム、ユッカ、ディートリヒ、アルティミシア、アリエッタ、アイ、そしてルシエラ、ドラゴンライダーですね。今回狙ってるのは、一番狙いはルシエラ、ドラゴンライダーと、魔導士のアリエッタ。もちろんこのアイも可愛いんで欲しいんですけど、無限に見てるか。やばい。それで、キワムも、新しくなんかサモナーみたいな、召喚して戦うみたいなシステムが増えてるんですけど、結構いろいろ見ていきますと結構かなり強いキャラクター狩りになってるんですけど、今星出てるディートリヒさんももちろん星です。ルシエラ可愛いですよね。可愛い。ルシエラ可愛いな。ということで、そうですね、キュアムのフードから出てる黒は可愛くてたまらない。結構出てるの可愛いな、これは。これ可愛いな。めっちゃ欲しいな。アルティシアは、最悪出ても出なくてもいいかなと思ってるんですけど、ですね、プロビザやってれば欲しいかなと思うキャラの一つかもしれないですけど、アリエットとルシエラが僕は欲しいです。で、前置きながらというのは持ってないんで、1107個。1回目、10輪いきます。はい。では、ロード走りましたけど、キャッシュの方は消しております。なので、ロードが走っても走らなくても一緒なんですけど、全部走ります。とりあえず一発目は金が3体しかいませんでした。これで来るかな。まだね、キャッシュが走って消してるおかげで、ロードが全部走るってことで、外れなのか当たりなのか、未だにわかりません。とりあえず結果が出てからのお楽しみ。これで終わりかな。終わりですね。はい。爆死。11件目、爆死です。はい。まずは11件目は爆死でした。最初はこんなもんでしょう。では、張り切って22連目いきまーす。レッツゴー !1、2、3、4、5ですね。さっきよりもこの中にいるかな。この中にいるかな。1体目、2体目、3体目。まずくねなんか来い。あ、やったー、ディートリヒゲット。すみません。少し失礼したんで、ちょっと音飛んじゃったかもしれないです。やった。とりあえずディートリヒゲット。はい。ということで、22年目、まず1体ゲットです。ディートリヒ。ドルキマス軍現世、ディートリヒ。黒ビズの方でもね、結構強いキャラクターなんで、白猫の方でもだいぶ強いキャラになってるんじゃないですかね。
見る限りだとスキル2の砲台レーザーがやばいですね。ということで、33年目いきます。はい、金1、2、3?3 だけ ?3 だけまずくね ?3 だけなんでないフラクチャーにダメじゃダメだよ。ちょっと痛いね。最強に近づいた。2回目ですよ。3回目最後に終わった。終わった。マジか。渋いね。他の動画でも見たんですけど、なんかかなり絞られてるっていう感じで、なかなか出ないそうです。ね、本当は33に点出るつもりだったんだけど、武器ガチャの分を残しておきたかったんですけど、こうなったら44連を引くしかない。まだ残る。それでも残るんで大丈夫です。100個残るんで大丈夫です。じゃあ、行ってみましょう。44年目。1、2、3、4、5、6、7、6ですね。なんかやってほしいな。なんでもいいっつうのはないですけど、なんでもいいからってほしい。とりあえず、おみこと来た。みことちゃんも欲しかったやつです。スクショ失礼しました。やった。とりあえず、そうですね。みことが来てくれたんで、とりあえず一安心という感じですかね。はい。もう終わりかな？終わりですね。はい。ということで、黒猫の水コラボガチャやってきたわけなんですけども、44連をして、2キャラだけという結果で終わりました。今後もね、リベンジの動画をまた10円を貯めてやりたいと思っておりますので、そちらの方もお楽しみにしていただけたらと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録がまだお済みでないよっていう方、ぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。